威勢のいい掛け声に響き渡る鳴子のリズム。来月開催となるよさこいソーラン祭りを前に、踊りを披露し合う学生合同出陣式が札幌市内で行われました。道内の学生チーム21チームが集まり、本番を前に士気を高め合いました。感謝の気持ちを込めて、その人たちに今年のお祭り良かったなって思ってもらえるような第33回のよさこいソーラン祭りを作りたいなというふうに思っています。今年のよさこいソーラン祭りは札幌大通公園をメイン会場に、来月5日から9日まで札幌市内15会場で開催され、海外の2チームを含む255チームが参加します。